今年の1月29日に、富雄丸山古墳の現地説明会に行ってきました。おお、ついにお前も富雄丸山古墳の解説動画をアップだな。しかし、富雄丸山古墳なんてクエスチョンマーク3つですからね。さすがのお前も手に余るか。はい。でも、一日の長たる部分が僕にないわけでもありません。言い切りやがったな。で、どういう点が一般人より詳しいというのだ？ほら、世間じゃ空白の4世紀って言うじゃないですか。先週、そんなテーマだったな。空白って理解はある意味、考えることを放棄しています。でも、僕にとって4世紀は空白ではありません。古事記や日本書紀と照らし合わせることができます。そういう点で世間のニュースなんかより面白い解説ができるはずなのです。そう言い切れるお前にびっくりだ。考古学的に富雄丸山古墳は4世紀後半なんて言いますが、そんな数字なんて暫定的なものですし、歴史書と結びつかない暫定的な数字なんてただの数字に過ぎません。そういうものか？そういうものです。素人が4世紀後半という数字を聞いて何かワクワクするものがありますか？ふむふむ。考古学的に暫定的な数字を語るくらいなら、いっそ相対変年で古墳時代前期後半と言ってもらった方がイメージしやすいです。確かにな。さらに僕はどの大きみの時代ってところまで語るわけです。なるほど。素人はイメージしやすいものを好むから、確かに面白い動画になる可能性はあるのかもな。よし、ごたくはこれくらいにし、まずは年代から語りやがれ。あらほらさっさ。年代。4世紀後半というのは歴史と照らし合わせての数字ではありません。将来、幾分か変動する可能性があります。古墳時代前期後半。つまり、古墳時代中期より前ということは、我が半島との関わりを深めていくより少しだけ前の時代ということになります。和です駅の生産はまだですし、馬形埴輪なんかもまだです。ただ、古墳時代が始まってからは幾分か過ぎ去った時代です。で、どの大きみの時代かについてですが。なるほど。お前が成し遂げた記念復元の記念と4世紀後半とを照らし合わせるわけだな。違います。違うのかよ。そんな暫定的なもの同士を照らし合わせるのは危険です。そういうところだけは常識人だな。しかし、どうすんだよ。簡単です。考古学における暫定的な数字で4世紀後半なら、その考古学における暫定的な数字で4世紀後半の大横暴を探しゃいいんです。でも、それをするにも時代ごとの大横暴を列挙した物差しが必要だろうよ。それがあるんですよ。僕、そういうの自分で作ってますから。そうきたか。さらに言えば、その大きさの変化をグラフにもしてます。豆だな。で、4世紀後半ってどの大横暴になるのだ？景行天皇以降だとこんな感じです。つまり、景行天皇の時代から聖武天皇の時代あたりってことだな。視聴者がイメージしやすいように言えば、ヤマトタケルノミコトあたりの時代です。ヤマトタケルノミコトは景行天皇の息子で、景行天皇の時代に亡くなってますからね。そういえばお前、年始にヤマトタケルノミコトの動画を作ってたな。それは今日の日を見越してか。はい。すべて計算づくです。嘘つけ。とりあえず、時代を絞り込んだことでイメージしやすくなったんではないでしょうか。神宮皇后の夫である忠愛天皇より前。つまり、三冠征伐より前。まだ、和の朝鮮半島での活動がそれほど活発ではなく、国内の安定に力を入れていた時期ということです。このあたり、考古学と文献はほとんど相互していないように見えます。しかし、富雄丸山古墳の被葬者は大和たけるのみことと顔を合わせた可能性が高い人物ということか。実に興味深いな。はい。では、さらに考察を進めろ。あいあいさー。では、次に富雄丸山古墳の特徴の一つである、巨大円墳という点に迫ってみたいと思います。そうそう、富雄丸山古墳って確か最大クラスの円墳だったな。いや、ホタテ貝型古墳だったかな。その辺わからないんで両方ともピックアップします。好きだぞ。そういう雑さ。でも、ホタテ貝型古墳って、前方部の小さな前方後円墳という理解ではなく、作り出しのついた円墳という理解なら、富雄丸山古墳もホタテ貝型古墳ですが、この辺りの用語って厳密でしたっけ？確かにな。で、巨大なホタテ貝型古墳といえば、ヒムカのサイトバル古墳群のオサホ塚古墳があります。全長175メートルで5世紀前半の築造です。これって僕的には前方部の短い前方後円墳かなと思います。次に葛城の旨味古墳群の乙女山古墳。
全長130メートルで5世紀前半の築造です。これは円墳に作り出しがついた形なので僕的にはホタテ貝型古墳です。なお、富雄丸山古墳は作り出しがあってもホタテ貝型古墳ではなく円墳。だから全国一位の円墳となりますが、ホタテ貝型古墳と認識したら全国一位ではなくなります。つまり、順位なんて水物ってことか。そうです。もう一つ言えば、そもそも比較なんて年代と文化圏を揃えなきゃ意味ないです。またも極論。話を戻し、富雄丸山古墳は他の巨大円墳たちより頭一つ分古い古墳だから、その点で珍しさもひとしおです。ちなみに富雄丸山古墳は全長110メートルで4世紀後半の築造です。で、円墳に移りまして、佐喜多摩古墳群の丸墓山古墳、全長105メートルで6世紀前半の築造です。そして、同じく埼玉の兜山古墳、全長90メートルで6世紀後半の築造です。次に茨城県の車塚古墳、全長95メートルで、築造が4世紀後半とか5世紀とか言われてますが、古墳時代中期初頭だから、富雄丸山古墳よりも少し後の時代となります。おまけで、偽の釉薬天皇陵の円墳部分である島泉丸山古墳は、全長75メートルで5世紀後半の築造です。偽物なんて言ってやるな。で、ここから見えてくることって？富雄丸山古墳は古墳時代前期で他は古墳時代中期で、前方後円墳か前方後方墳の時代に前例なき巨大円墳だから、そこから導き出される人物像は、変人です。怒られるぞ。せめて変わり者って言って差し上げろ。富雄丸山古墳は慶光天皇陵や聖武天皇陵や津堂城山古墳の後円部にさえ大きさが及びませんが、できるだけ大きな古墳を作ろうと見栄を張ったのかもしれません。そして、結果的に前方部を作る予算や工期とかがなくて、円墳に作り出しを作る程度で終わったのかもしれません。むちゃくちゃ失礼な推測だわ。次は人物像に少しだけ迫りたいです。せっかく現地説明会に行った割に、出土物の解説については後回しなんだな。むしろ巨大な蛇行剣を理解するために被葬者像を探っています。なるほど。古墳の規模的に、古事記や日本書紀に登場する人物かについては微妙なところです。登場しても不思議ではないが、保証はできないといったところではないでしょうか。多分そうだろうな。しかし、BGM はどうした？こういう時こそ臨場感あふれる BGM で行くものだぞ。そう言われるかと思い、用意しておきました。いざ聞け、我が演奏を。で、次に被葬者を絞る要素として立地があります。ひとまずやめろ。はい。指の位置をずらすときに迷い筆じゃないガラグがあって耳障りだわ。この野郎。じゃ、いつものカエルのピアノで行きます。話を戻し立地ですが、富雄ってのは大和盆地のこの辺です。北極点と富雄と南極点を線で結ぶと一直線に並び、どこでもそうだわ。それはさておき、富雄と言って真っ先に浮かぶ人物は、神武軍を打ち払った長須根彦でしょう。長須根彦は滅ぼされましたが、伝説上滅ぼされただけで子孫が残っているとか、老いの馬島路の御事の子孫、すなわち物の部氏がこの地を引き継いだとか言った可能性もあるかもしれません。可能性としては面白いな。一方で後世、この総軍を治めるのは小野氏だから、和西の線もあると思います。なるほど。それはそれで興味深いな。さらに総の宮方にいます神社の祭神の一人である、竹千早の御事も気になります。竹千早の御事って何者だよ。諸説ありますが、はっきりしたことはわかりません。ま、わからないなりに挙げた候補からは皇室よりも古くから大和にいた豪族系の末裔のようにも見えます。今のお前の理解ではそれが限界か。限界です。で、そういった興味を以前から持っていたので現地説明会に行ってきました。そして、現地説明会で並んで見学しているとき、ずっと考えてました。被葬者のことか？いえ、ぬかるんでるからこけたら大惨事だなと。ま、そういうことは大事だな。今回、作り出しのところから粘土核が見つかり、内部からは立竹型木管と、その墳丘側からは縦型銅鏡と蛇行剣が見つかりました。画像は模型ですが、こんなの手鏡にしてたんでしょうか。ちなみに盾の絵が描かれた埴輪も展示されてました。盾といえば物のべし、磯の神神宮の鉄盾も僕は好きです。それから崇神天皇陵あたりから内光下門橋が描かれた鉄の板が出土していますが、ああいうのも気になります。鏡を板に描くという点では似ているもんな。で、蛇行剣。
ちゃんと復元すると267cmという巨大さ。こういうものを作らせ、埋葬する。死体部に葬られた人が変人だったのか、作り出しに埋葬された人が変人だったのか、興味深いな。あなたさっき変人って言うなって言ってませんでしたっけ？でも、どう見てもこの剣の長さって異常だろ？ま、そうですけど。で、ネットサーフィンしているとこれこそがヒイラギの社鉾という見解も見ましたが、そういう発想、僕は大好きです。ヒイラギの社鉾って確か、慶光天皇がヤマトタケルの御事に渡したものだな。はい、絵の部分がヒイラギ製だと思うので、蛇行剣とは違うかもしれませんが、祝いの乱の時に慶太天皇が物の部荒海に渡した不悦のような軍の指揮権の象徴だったのかもしれません。となると思想者は将軍的な人物でもあったわけだな。多分、そうだと思います。ってな感じでようやく現地説明会の報告ができました。そうそう。もらった資料によると、2号墳と3号墳の2つで前方後円墳になるとも書いてありました。こっちの方も興味深い話です。といったあたりで今晩はお開き。ではでは。